戸塚区役所通信、今日はいよいよ開通が迫ってまいりました戸塚アンダーパスと戸塚大踏切の閉鎖についてお話しいただきます。戸塚中央区画整理事務所の遠藤所長にお越しいただきました。遠藤所長、よろしくお願いいたします。こんにちは、横浜市都市整備局戸塚中央区画整理事務所の遠藤です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、アンダーパスの開通や戸塚大踏切の閉鎖など聞きたい話は山ほどあるんですけれども、まずは遠藤所長のいらっしゃる戸塚中央区画整理事務所、こちらはどのような事務所なのでしょうか、教えてください。はい、事務所の場所はプロムナード矢部団地のそばにあります。我々は戸塚駅前地区中央土地区画整理事業を進めています。この事業では戸塚駅の北側におきまして、開かずの踏切を解消するために JR の地下をトンネルでくぐる都市計画道路仮称戸塚線、いわゆる戸塚アンダーパスを今整備しています。また合わせて周辺の街区を整備することで、旧東海道である国道1号沿いにおけるにぎわいのある商業エリアや憩える住宅エリアを創出します。他にも公園や広場を整備し、駅周辺の魅力あるまちづくりを進めています。はい、戸塚駅の周辺では大変長い時間をかけて開発が行われている印象があるんですけれども、これまでの経緯について少し教えていただけますでしょうか。はい、横浜市では駅周辺の拠点整備による魅力あるまちづくりを進めています。戸塚駅周辺におきましては、もう今から50年以上前になりますが、昭和37年3月に戸塚駅の東側と西側の駅前広場、そして都市計画道路仮称戸塚線という3つの基盤整備を目的としまして、 21.8 ヘクタールという大変大きな範囲で区画整理事業を進めるという都市計画決定がされました。まあ、ここが戸塚駅周辺の開発の出発点になります。まあ、それから高度成長期などを経まして、上岡戸塚間の地下鉄の延伸を契機としまして、まず最初に戸塚駅の東側におきまして再開発事業が進められました。まあ、この事業によりまして、東口の駅前広場や周辺の道路が整備されまして、昭和61年にはラピス戸塚がオープンしました。その後、地下鉄がさらに戸塚から湘南台まで伸びるということで、戸塚駅の西側におきましても再開発事業が進められました。まあ、皆さんもご存知かと思いますが、平成22年には共同ビル戸塚アナや11棟からなる戸塚パルソが開業しまして、平成25年には区役所や区民文化センターがオープンしました。そして最後に残っている我々が今進めている戸塚アンダーパスを含んだ土地区画整理事業が今行われています。アンダーパスの整備を進めながら、周辺の街区、それから矢部トンネル農家公園や戸塚大踏切デッキなどの整備を行ってきましたが、いよいよこの度戸塚アンダーパスが開通を迎えます。そうですか、すごい歴史を感じますけれども、昭和37年のスタートから考えますと、50年以上もの時間をかけて開発が進められてきて、いよいよ集大成の戸塚アンダーパスが開通するということですよね。さあ、それでは今回開通する戸塚アンダーパスとは具体的にどういった道路なのでしょうか。はい、戸塚アンダーパスは都市計画道路仮称戸塚線という名称なんですが、具体的には戸塚駅の西側にあります制限入り口交差点から、戸塚駅の東側にあります矢部団地入り口交差点までを結ぶ全長約660メートル、幅員が20メートルの上下4車線の道路です。このアンダーパスが開通することによりまして、車両と歩行者が分離してより安全性が高まりますし、また大踏切がなくなることで踏切に事故による電車の遅延なども防ぐことができます。また踏切のない新たな緊急輸送路としても使う予定でして、これまで不動坂や豊田立体まで迂回することで駅東西の行き来に要していた時間が大幅に短縮されます。またこのアンダーパスは自動車とオートバイのみの通行となりますので、歩行者や自転車をご利用の方は引き続き戸塚大踏切デッキをご利用ください。はい、戸塚大踏切アンダーパスということなんですが、ではいよいよですが、
いつ戸塚アンダーパスは開通をするのでしょうか。はい、戸塚アンダーパスは3月25日水曜日の午後3時に開通します。そしてその1時間後の午後4時には戸塚大踏切が閉鎖される予定です。また開通の前日の3月24日の午前10時から開通記念式典を実施します。またこの開通記念式典が終わりましたら、おおよそ11時半ごろから3時ぐらいまでどなたでもご参加いただける戸塚アンダーパスの内覧会を行う予定です。会場はアンダーパスの西側制限入り口交差点のあたりです。先ほども申し上げましたが、戸塚アンダーパスは開通しますと自動車とオートバイのみの通行になりますので、歩行者としてアンダーパスを徒歩で歩いていただけるのはこの内覧会が最初で最後のチャンスとなります。事前のお申し込みとかはいりませんので、皆さんぜひお越しください。はい、そうですか、楽しみですね。3月24日火曜日の式典終了後の内覧会、これがアンダーパスを歩ける最初で最後のチャンス、お申し込みは不要ということですね。これは気になる方も多いのではないでしょうか。ではアンダーパスの開通後、戸塚大踏切はどうなるのでしょうか。はい、戸塚大踏切は市内でも有数の開かずの踏切としまして、ピーク時には1時間のうち57分間も遮断されているということで交通のボトルネックになっておりましたが、アンダーパスの開通日と同日の3月25日の午後4時に閉鎖されます。これまでも朝の6時から9時、それから夕方の4時から9時までの時間帯は毎日車両は通行止めとなっておりましたが、3月25日の午後4時をもちまして車はもちろん歩行者も渡ることができなくなりますのでご注意ください。戸塚大踏切デッキはいつでもご利用いただけますので、ぜひよろしくお願いいたします。はい、さあここまでいろいろとお話を伺ってきましたけれども、他に PR したいことなどありますか。はい、私どもの事務所が直接携わっているものではないのですが、イベントを2つご紹介いたします。はい、一つは3月29日日曜日に地域の皆様による戸塚塾こんぴら市ありがとう大踏切というイベントが開催されます。会場は戸塚大踏切デッキの東側の国道1号沿い、我々はにぎわい広場と呼んでおりますが、こちらを中心に午前11時から午後3時までの間でイベントが開催されます。商店会や地元地権者、町内会など地域の皆様が新しく整備された町を我が町として育てていこうと企画しているイベントです。当日は露天市や工芸品の展示、また歌やダンスなどのステージパフォーマンス、さらには同日開催予定の桜祭りと連携したスタンプラリーなど盛りだくさんの内容で開催される予定となっておりますので、皆さんぜひお越しください。2つ目のイベントは、はい、戸塚区役所で戸塚アンダーパスの開通を記念しまして、戸塚駅周辺の歴史を振り返るパネル展が実施されます。会場は戸塚区役所3階の区民広間、期間は3月17日から3月30日までです。本日は戸塚駅周辺のまちづくりの歴史についても少しだけお話しさせていただきましたが、地域の皆様にとっては大変懐かしい写真も数多く展示されますので、皆様お誘いの上ぜひこちらにも足をお運びいただきたいと思います。はい、さあそれでは最後になりますけれども、地域の皆さんに一言お願いいたします。はい、この3月に晴れて戸塚アンダーパスの開通を迎えることになりましたが、4月以降もアンダーパス上部の公園や広場の整備、また閉鎖された戸塚大踏切周辺の道路整備工事など一部の工事は引き続き行っていきますので、地域の皆様には引き続きご迷惑をおかけすることもありますが、ご理解とご協力をいただけますよう何卒よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。今日の戸塚区役所通信、戸塚中央区画整理事務所の遠藤所長にお話しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。